サッティーチャンネルン。こんにちは、ギタリストのサッティーです。本日も始まりましたサッティーチャンネルン。この番組へのメッセージはサッティーチャンネルン番組公式ホームページから投稿ができます。今週のお助けアーティストさんは沼尾宮子さんです。こんにちは、こんばんは、おはようございます。はい、全部言った。永遠のスロースターター、ウクレレ左利き弾き語り、歌うたいの沼尾宮子です。今週のお助けアーティストさんは沼尾宮子さんです。イエーイ、沼尾宮子です。よろしくお願いします、はい。簡単に沼尾宮子さんの紹介をさせていただきます。はい2011年11月よりウクレレ弾き語りを開始で、2014年1月より馬かぶり開始。あの馬をかぶってですね、ライブでこう、なんだろう、パフォーマンス、そうですね、出落ちというかね、あ、出落ち、そうですね、をされるでアーティストさんなんですよ。はい、そして2020年9月23日ウェーブミュージックチューンズより、ファーストデジタルシングル大人になるということを配信リリースしてやアーティストさんです。よろしくお願いします。ぜひダウンロード、ね、ストリーミングサイトにてですね、好評配信中ですので皆さんね、次々と配信していくんですか。そうですね、それを目標に今聞いてくれるリスナーさんを増やすべく活動中でございますので、皆さんぜひ応援を。待ち合いする歌がね、待ち合いですね、配信されるかもしれないはい、ですね、どんどん配信とかね、面白いかもしれないですね。ですね、本日の最初の企画に参ります。お、怖い話を作ろう。おイエイイエイ、夏ですしね。そうなんですよ、夏ですしね。まあ、これどういうことかというと、順番に1行ずつ文を作ってって、あ、2人でね、で怖い話っていうものを完成させようという企画です。なるほど。で、まあ、1行ずつなんで制限時間が30秒。すごっどうなんだろう、いけるもんかな。30秒で、まあ、沼尾さんならいけるんじゃないかなと思って私は無理かもしれないけど30秒以内にじゃあ頑張ります。そう、なんかじゃあガチの怖い話を言い合おうとかではなくて、作るっていうことですね。わかりました。そうなんですよ、怖いっぽい感じ。まあ、最終的に怖い話になったらいいなって思ってます面白い、面白いちょっと漫談にならないそうですね、頑張ろうということで。頑張ろう。お題廃墟に来ちゃった3人組3人なんだすごい、今めちゃくちゃ設定完璧じゃないかと思って今なんか降りてきたな3人組だったということで30秒いきますよ。はい、レッツスタート。廃墟ね、廃墟行ったことないからな。あ、もうできたよ。ちょっと待って、ちょっと30秒あんだから、ちょっと、あ、もうちょっと進んでよ私の負担が10秒でございます。30秒長い。8、いや、でもそうでもなくない。6、5、4、3、2、1、はい、終了。あ、ちょっと待って、お姉さん、はいはいはい、はい、すいませんじゃあちょっと読み上げてください。はい、あの3人組の1人の名前が決まりました。あー、オッケーパッて浮かんだんだよね、それそれこそ名前からか。なるほど。そうそう、どうぞ。ある夏の日に守が言った。なんか面白いことしようぜ。そうだ、廃墟行かね。お、冒頭っぽい僕ないっすか、すごい。なんかあれだよね、それに書いてたもんね。そうだよね、マモルって出てきたんだよね。マモルくんね、マモルくん、マモルくんあ、ちょっとどうしよう、ちょっとどうしよういいね、それに続いてなんか
さもう一人のさ主人公みたいな、なんとかが言ったみたいな、それいいわねみたいな感じで、じゃあ今押すよ。 OK OK、 いきます、スタート、はい、あちょっとどうしよう、あと15秒です。嘘、ちょっとやばいね、よく浮かんだねあーどうしよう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 、あーどうしよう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 あーどうしようどうしようどうしようあーどうしようごめんごめん、なりましたなりました、ごめん、あなんかもうそこでさ口合わせてこう喋りながらさ書いてもいいと思うよ本当、あちょっとそれやればよかったな、ちょっと本当はあの漫談にならないようにお願いしますねいやいやその漫談になるよ的なフラゲなんですか上から読んだ方がいいよね、あどんどん読んでくる、そうだよね、うん、いやじゃあまあぬまりのパートがある夏の日に守るが言った、何か面白いことしようぜ、廃墟行かねー、それ私のパートがですね、はい、廃墟に入ってすぐの鳥の銅像が割っちゃいましたちょっとあのこっから先笑いすぎて声が割れたごめんなさいちょっとこっからちょっと怖い話になるようにしてください廃墟のこれ像ね、鳥の銅像しかちょっと出てこなかったんだよね今廃墟なのに鳥の銅像ってこう浮かぶ犬のさ、そのさ想像力がやっぱり面白いなんか鳥の銅像いない廃墟の入り口、本当わかんない、なんかいない、バイオハザードとかさ、あー鳥の銅像だけはしたんだよねそこからかなみたいな、いきますね、はいはい、じゃあスタート、いやちょっとパスがあれだったよね、すごいな、ちょっと私の分まで頑張ってね頼むよ、文学って難しいね、やっぱ作詞してる方は早いですよね、なんか無駄話しかしてないね全然いや面白いと思う5、4、3、2、1終了了、ちょっと一応とまとめてみましたが、はいはい、じゃあもうこれもう一回上からちょっと一個ずつ読む、一個ずつ読んで最後にまとめて読むから、そうそうしよう、うん、はい、じゃあ私のターンですね、はい、急にグラッと首から落ちて一同はビビる、なんですごいそれちょっと怖くないすごいね、こう銅像があったすごいね、えって首が落ちたんだ、落ちたすごい、おーなんでなんかすごいすごい、はい、なんかこう今から行ってもいいのかいみたいなちょっと暗示というかさ、すごいなんか私のすごい変なパスをめっちゃいい感じにシュートしてくれた感じがするすごいヘナってなったシュなんかボールを任せろっつってこうなんか打ってくれた感じがすごい、卓球みたいな、そうなんかすごいごめんねどうしようどうしよう、面白いね、ちょっとサッティのさ企画っていつもさ、いや私はさ企画案がすごいいいんだよね、私ダメすぎるよね首が落ちたんだ、なんでなんでいいんだよ、まあ、なんかなんでって言いつつ一度は進むとかでもいい、あもう言っちゃったカットでじゃあいきますね、カットですか今の話ですか、あ違う違う、私が言ったのはカットします、あオッケーオッケーオッケー、うん、どうぞいきますよ、スタート、うん、なんかさ、怖い話とかを勝手に盛り上げて作ってて私たちたたられないかなっていう不安がありますねでもほら勝手に作ってるからさ、うん大丈夫か、創作みたいな感じだから大丈夫なんですよね、あと7秒です、これは嘘でしょ嘘でしょ3、2、1、あーごめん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 、ちょっとまだちょっと変なパスしちゃった大丈夫です、さあじゃあどうなったか、首がもげて首が落ちてどうした、もうそこはスルーしまして、通り過ぎた先にはなんと壊れたって止まっちゃいました、壊れた壊れた、なるほどね、壊れた、壊れた、何かが廃墟、廃墟が壊れた、そうですね、そこからちょっとお願いします、ちょっと待ってました、すいません、あ、
かりました。これ落ちどうしようねって感じよね。そうだよね。逃げるのかな最終的に。やっぱ何かにきっと出くわして、あ、そっか、逃げれないものがみたいな感じじゃない。そうだそうだ、はい、なんかそんな感じだよね。出てこなきゃいけないんだ。そうそうそうだよね。出てこなきゃいけない。そうだよね。そうですね。何もなくてもいいんだけど。そうだよね。何もないっつって、なんか例えばさ、写真とか撮ろうぜっつってさ、何もなかったじゃんっつって家帰ってる途中にね、見てみたいなのとかもあるじゃん。なるほどね。あの怖い話がちっちゃい時がもう本当に苦手で、あのお兄ちゃんの友達とかにそう耳元で怖い話を言われすぎて、いやーって言って、あの 妄想力だけ激しかったんで。そんなかけるなら怖いのかな。いきます、スタート。いや、文才がな、大きく違うな。よく見てんだけどな、ね、あ、すごいですね。もうなんかもうね、15秒でスタート。いや、すごいよね。あ、9、8、7、6、5、コミュニオ、3、2、1、終了終了終了。どうかな、通り過ぎた先、もう、うん、首がもげもげ通り過ぎた先には、なんと壊れた、壊れた、ロッキンチェアがあった。おお、そして風もないのに揺れている、怖い。おお、すごい。あの今ね、いや、すごい、守るしか名前がないですよね。そうかそうかそうか、守る以外誰なのって感じなんだけど、ね、そうかそうかそうか、まあ、怖いって言ったのは多分女の子ですよね、守る以外のね。マモコではないね。あ、ちょっとオッケーオッケー、ちょっとなんか私いける気がする。あ、本当、今回いける気がする。やった、じゃあいきますよ、うん、はい、オッケーオッケー、はい、そうだよね、名前出てきてないもんね。そうだよね、あと2人ね、あと2人もいいんだよね。私が言い出したの。そうだよ、急に3人、3人組って言い出したの。これでもちょっと面白いね。やっぱ人となんかコラボするって、なんかその価値観が違ったりするから面白いね。どうした、またまた何かが起きたぞ。考えてるうち呼んじゃう。どうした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 。じゃあ、首がもげ、ちょっとマジ、通り壊れた先の椅子のロッキンチェアが揺れていて、怖いってなって、風にない、風もないのに揺れていた。そしてトミコは言った、どうしよう、どうしたどうした、トミコ、トミコ出てきた、守るとトミコが出てきた。ちょっとなんかどうしよう。トミコはなんて言ったんですか。トミコは言った、あれはどこの国の、お願いします。ダメすぎるな。ロッキンチェアが揺れてて、風が揺れてて怖いって言ってるのに、そういう私ね、さ、トミコは全然進められないんだけど話を。トミコはあれはどこの国の。あ、分かったよ、でもこれいけるんじゃない。じゃあなんかその先を考えてたらね、終わっちゃったよね。いきます、はい、えい、難しいな、難しいな、難しいな。だってね、もうね、いないのよね、お化けなんてきっとね。うん。どう、あ、わ、すごいね。あと13秒だね。トミコですよ。2人目トミコですよ。女子ですよ。3人目がね、5、4、3、2、1、終了。あ、ちょっと、どうかな。トミコどうなった？トミコは言った。あれはどこの国のから、うん、はい、あれはトミコはあれはどこの国の人という。おお、マモルとツヨシ出てきましたね、ツヨシ。あ、ツヨシくん。マモルとツヨシは、え、人なんていなくない？トミコはその人に近づく。見えてない、あれはどこ？すごいすごいすごい。風に揺れてるのに怖いっつってんのに、トミコはあれはどこの国の人っつって、人なんていなくないっつってんのに、そのトミコは近づいたわけですよ。ロッキンチェアの付近の誰かに近づいたわけですよ。すごいね。いや、すごいね。いや、ちょっと感動してるよ。つよし出てきた、つよし。つよしくん出てきたね。守るとつよしとトミコです、こう。つよしとトミコ。なんだろう、これ何歳なんだろう。歳が全然違いそうだね。親子なのかな。あ、そうそう。まずい、ちょっと。そろそろさ、お家だよね。そうだよね。うん、そろそろね、近づくから。
え、そろ、え、人なんていなくない？その人に近づくと、あ、いける、いきました。じゃあ行きますよ。いけるいける、よーい、うん、スタート。強しだっけ？強しです。強しと守るとトミコです。いけるぜ。あと15秒です。あ、これいけるけど、これいけるけど、またちょっと私投げるわ。これはあえて投げるわ。3、2、1、ベベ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 ベ、投げるわ。いきますよ。はい。その人に近づいた。はい、トミコが、トミコが近づいたけども、うん、つよしの手を掴んだそのマッチョな肉体は、なんでマッチョなの？マッチョな幽霊かもしんないじゃん。ちょっとここからそろそろね、あと2行ぐらいで、ね、人なんていなくないって言ったので、トミコのがそのあれはどこの国の人って言った人が掴んだってこと？そういうことですよ。そうですよね。トミコじゃなく、うん、つよしを掴んだ。なぜつよしかというここですよ。マッチョが、ちょっと違う方向に進む気がつかんちゃったって一瞬考えさせて。どうぞどうぞ。トミコがあれはどこの国のって言う人だけあるよね。そんなマッチョだけ。そう、マッチョだからちょっと日本人かなみたいな感じだったわけですよ。うん、うん、でも見えてない強しを掴んだわけですよ。ってことだよね。そうだよね。うん、あ、そうだよね。おお。ほん。マッチョ。わかった。いきます。はい。And then。マッチョね。マッチョ好きなんですよね。ごめんごめん。そうなんだよね。まあ、ちょっとマッチョな幽霊であってほしいなみたいな願望があります。ねえ。すごいな、でもなんかちゃんとこうカバーしてくれるこのね、さすがのマリンですよね。5、4、3、2、1、ちょっとお笑いの雰囲気、お笑いの雰囲気読み込まれそうな感じになってきてしまったけど、いやマッチョはお笑いじゃないじゃないか。ドン、どうぞ。強しの手を掴んだそのマッチョの肉体は、うん、強しに乗り移った。おお、その瞬間強しはマッチョになる。ちょっと、これ、おいしくやつ。待って、そういう感じじゃん。なるほどね。ってなっちゃった。トミコと守るは、え、つよしなっちゃったんだ。そう、なっちゃった。え、乗り移っちゃったから、そう。ああ、もうマッチョになってしまった。ちょっと若干面白くもあるけど、まあ、でも、乗り移ったのが分かりやすいというかね。そうだね。自分で投げておいてどうしよう。え、つよしこれもうそろそろ終わってきますね。ちょっと、若干あのお笑いの投げになってしまいましたね。お笑い完結、これ私で終わるべきな。でもオチとか無理だな。もうあと一周ぐらいね、うん、いけそう。ちょっとヌアリオで終わってもらっていい？はい、よ、全然。なんで強しに乗り移ったんだよね。で強しに乗り移った、強しがマッチョになった、乗り移っちゃったから、で、え、強しってなって、その、あ、分かった分かった、そっからちょっと頼みますよ、オチ。あ、分かりました。じゃあ行きますよ、うん、はい、スタート。ちょっと短いかも。あ、ちょっとこれ強しの発言ね。うん。あと15秒です。これでいいかな。あ、できました。早い。まだあと5秒。ちょっと沼りを信じて。すごい気になる、すごい気になる。これ大丈夫かな。はい。じゃあ。聞いてみましょう。つよし乗り移ったマッチョ。さあ、どうした？え、つよし？これ、つよしの発言です。はい。私はつよしではない。え？え？嘘？乗り移ったんでしょ、だって。あ、でも分かった分かった。そういうことよ、そういうことですよ。そしたら、分かった。そうですよ。ちょっと、最後さ。じゃあ、おち、ちょっと考えてもいいよ。うん。うん。OK だったら、ちょっと、いいって言って。スタートしますんで。いや、なんか対策ができた気がするぜ。分かった、なんか全然怖くなくなっちゃう気がするけど、うん、オチにはなった。うん、考えた。よし、行きます。はい、ドン。いや、結構ね、対策ができましたよ。これ一個で曲できんじゃないかって。夏のね、
の曲ができたね。怖い曲ってでもないよね。あとね、10秒ぐらいですね。いやー、どうやるかな。5、4、3、2、1、終了。 OK。 はい、じゃあもうね、上からちょっと言っちゃう感じですかね。うん、これ怖い話っていうか、なんか何だったんだろうこの話みたいな感じで最初ね、すごいあれだったんです、はい、いきますよ、じゃあ。はい、お願いします。まあ、廃墟に来た3人組という設定の怖い話です。はい。ある夏の日に守が言った、うん、なんか面白いことしようぜ。お、廃墟行かね。廃墟に入ってすぐの鳥の銅像が急にグラッと首から落ちて一同はビビる。なんで通り過ぎた先にはなんと壊れたロッキンチェアがあった。そして風もないのに揺れている。怖い。トミコは言った。あれはどこの国の人？マモルとツヨシは、え？人なんていなくない？トミコはその人に近づく。ツヨシの手を掴んだそのマッチョな肉体はツヨシに乗り移った。その瞬間、ツヨシはマッチョになる。トミコとマモルは、え？ツヨシ？しかしツヨシ、私はツヨシではない。え？ツヨシを返してほしければ今すぐここを去れと言われ倒れたツヨシを運んで逃げた。怖くない まあね、なんか、ね、なんだろう結果なんかいい話なのかこれは。ね、なんかね、中途半端に遊びにこういうね怖いとこ ね遊びに行っちゃダメよっ っていうなんかさ、マッチョのさ、うん、このマッチョの人さ、なんかのキャラクターに出てきそうなマッチョがすごい浮かんだんだよね。あ、漫画とかに出てきそうなさ、なんかこの筋肉マン的な、そうそう、筋肉マンみたいな、ちょっと、あ、じゃあいいマッチョじゃん。そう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 、うん、だからいいマッチョにしか見えなくてさ、うん、いや、いいマッチョを想定してたよ私も、うん、マッチョが好きなんだね。マッチョ好きだね。じゃあヤマピー好きな感じですか？ね、ガチマッチョが好きなんだよね。あ、もっとマッチョってこと？もう今体操選手とかだな。もうそういうガチマッチョですね。そうそうそう、ガチマッチョです。筋肉マンです。マジ筋肉マンが好きです。意外。あ、でもなんだっけな、あの外国の映画の人好きって言ってたよね。どれだ、なんだっけ、なんかの映画好きって言ってたよね。ハムナプトラ。あ、そうそうマッチョいたもん。あ、マッチョいるいるいるよね。大体マッチョっすね、あれ。そうだよね、マッチョじゃないとね、できないのよ、あんな握らされてるってできないのよ、うん。そろそろセッションに行きたいと思います。いつもプカプカ。
本日もエンディングのお時間がやってきてしまいました、この番組ではキーワード企画をやっております。ヌマリンガーお助けアーティストの4週の間、毎回エンディングで一文字ずつキーワードを発表しますので、それを つなげていただいて4週目にできた4文字の言葉を番組ホームページまで送っていただきますと、送っていただいた方の中から抽選で1名の方にお名前とヌマリンのサイン入りのスペシャルお写真画像をプレゼントいたします。今週のキーワードは何？おです。おですよ。はい。ぜひ4週目まで聞いていただければと思います。それではまた来週。お相手はギタリストのサッティと沼尾都でした。また来週。バイバイ。Thank you.